工藤さん、こんにちは。はい、こんにちは。なんか今あの、はい、前政党の政調会長をインタビューして回ってると、飛び回ってると伺ったんですが。はい、はい、そうですね。あの僕たちはまあ基本的にマニフェストの評価をしてるんですけども、うんうん、やはり今回マニフェストがね、かなりひどいんですね、うん、あのまあ参議院選の選挙ですから、うん、あの本来マニフェストというのは政権公約なんで、去年のその選挙のことが本当のマニフェスト、うん、で今回のマニフェストというのはある意味でそのもとに基づいたその政権を中間評価をするということなんですが、それにしてもマニフェストがあまりにもその従来型の選挙公約に戻っちゃってるし、うん、で一方でその、まあ、それは菅さんも他自民党もそうなんですが、やっぱり今あの経済とか財政とか社会保障とかね、うん、つまり今の日本が直面している課題に関して何かこう論戦が始まりかけてるんですよ、うん、かけてるんですが、なんかよく見てるとあの民主党党内でそれおかしいとかね、党内闘争してるような状況なんで、うん、ますます分かんなくなってるんですが、ただせっかく今日本の課題にね、つまり未来に向けて議論が始まろうとしてるわけですから、やはりそのじゃあ政党は本当に何を考えてるのかということをね、僕はちょっと聞きに行かなきゃダメだと思って全部回ってきました。旧政党、旧政党、はい、確かに私たちも全政党のマニフェストを読むって機会はなかなかないんですけれども、うん、まあ、実際にインタビューしたこととそれから書かれていることというのは違いがありましたでしょうか。まあ、民主党はですね、まあ、政権取ってるんですけど、まあ、とにかくあの僕たち の、 その映像をぜひ見てほしいんですが、うん、ほとんどなんか言い訳みたいな状況でしたね、うん、でつまりその非常に僕はマニフェスト型の政治っていうのは何のためにやってるかっていうと、その国民に向かい合う政治なんですよ、うん、つまりその政治のための道具ではなくてね、国民のための道具ですから、だからもしくはその今までのマニフェストなり公約をやめるんであれば、やっぱり堂々とね、今こういうふうな形で事情でこういうことを変更するんだと言った方が国民にとって非常に支持が集まりやすいと思うんですが、なんかわかんないんですが、その、あの奥歯に物が挟まっているような状況になっちゃうと、でそれからいろんなその、まあ、自民党もそうだし他の政党もそうなんですが、党の中で政策を作るという機能がね、あのちゃんと十分にこうそれが機能ができてるんだろうかっていうのがね、非常に気になったんですね。というのはその政策問題でその政調会長なりそれにあの準ずる人ですから、あの政治家そのものはかなり自分の個人の意見があるわけですよ。なんだけどその個人の意見と実際に今度の選挙に出しているマニフェストは全然ある程度違うんですね。例えばあることを一生懸命説明していただいても、それマニフェストに書いてないのはどうしてなんですかっていうと、いやそれはちょっと印刷が間に合わなかったとかですね、そういう話がこう公然とされちゃうわけですね。でそれは僕たちから見れば考えられない話であって、選挙自体が国民に対して政党の主張を説明して約束を取り交わすその本当の大きな舞台なのに、それに対して、まあ、その時は間に合わなかったとあの言ってることとちょっと違うんだってなるとですね、選挙を軸に国民に向かい合う形での党内の活動がちゃんとこう設計されてるのかっていうのがね、ちょっとやっぱり心配になりましたね。非常に、はい、確かにですね、まあ、マニフェストというのは選挙の直前に作るわけではなく、まあ、あの他の国 の、 あの見ていてもかなりそのマニフェストを作るプロセスで、例えば有権者と の、 あの対話の機会を設けたりしてじっくり、まあ、調整するプロセスそのものも大事だというふうに伺っているんですけれども、そのあたりが今の、まあ、前政党見えないということでしょうか。あの前政党というわけではないんですが、まあ、確かに今回 の、 その新政党というのは、まあ、自民党から辞めてあの分配してですね、まだ小さい政党じゃないですか。だから党としての、 その、まあ、ガバナンスとかですね、機能がちゃんと十分できてないような感じもあると思うんですね。で、まあ、あと昔からの政党というのは基本的にもう長い歴史がありますから、政策に対してはかなりこなれてるわけですよ。こなれてるんですが、その主張ただこう書いてるだけなんですね。じゃあその選挙に、じゃあその中でそれをどういうふうな形の約束に変えていくのかとか、目標は何で、そのためにいつ何を実現するかっていう形にはやっぱり曖昧になっちゃうわけですよ。だからその選挙を軸にして政策がこうきちっとこう党でこなれて国民に示すという感じに関してはまだまだね、まあ、全く全てを否定してるわけじゃないんだけども、まだまだやっぱりあのこれからだなって感じしましたよ。なるほど、うん、でそれがそのインタビューを通じてよく見えてきたと、見えてきたわけですね。だからその政党がダメっていうよりもですね、僕はその映像を見てみれば多分わかるんですが、あの政治家っていうのは結構あのいろいろ政策を勉強してますしね、かなり詳しいんですよ。
こう議論してるとですね、確かに僕はこれは分からないとかなり突っ込んでいきますから、かなり激しいやり取りになるんですが、しかし基本的に終わった後ね、非常にこれは今日の議論面白かったねっていうやっぱりなるわけですよ、カメラが止まった後にね。というのは政策を皆さん好きだしね、やはりその日本の社会についてやっぱり考えてるということはやっぱりさすが政治家っていうのはあると思うんですよ。なんだけどそれが国民に伝えるというところの問題がやっぱり非常にまだ未熟っていうか、まずそのまだちゃんと成熟してないわけですね。だからそこができていかないと、本当の意味でのマニフェスト型の政治、つまりマニフェストっていうのは単なる公約がどうだって話じゃなくて、国民に向かう政治なので、やっぱりこれは政治に対しては僕たちも絶えずね、会ってね、やっぱり話をしていかなきゃいけないんじゃないかと、そういう意味では今回の僕が会いに行ったことはですね、非常に良かったなって、逆にあるそういうのはあるんですね。一方で政治家が今何を考えてるかっていうことも、多分この映像を見ると皆さん分かると思うんですよ。なるほど、今の話で私もこう、なるほどなと思ったことがあるんですが、去年現代 NPO では政策別に、自民の民主で、ディベートをやりましたけど、すごい激しかったですよね。それでかなり深いところまで突っ込んで、議論されていたし、それなりのバックグラウンドを、皆さんお持ちだったのに、マニフェストになると急に抽象的になっちゃうんですよね。これはギャップは何なんだったろうなということなんですが、それはね、多分ね、一つはね、メディアの問題含めてね、やっぱり有権者がやっぱりそういうふうな政策論議をきちっとして、やっぱりそれをしてくれっていうね、形のプレッシャーがないとですね、争いにならないような感じで、みんなに何かのサービスを提供するっていうことがね、本来約束としておかしいんだけど、やっぱりそういうマインドになりがちなんですよ。やっぱりマニフェストを全部読むとですね、なんとなくやっぱりサービス提供型、支出増型のマニフェストになってるんですよ、全部が大体。だからやっぱり選挙っていうのはそういうもんだし、国民に伝えるときに政治はそういう傾向が強すぎると。だけどもそうじゃないんだと、国民は知りたいのは本当にその課題に対して政党がどういう解決のプランを出しているのか、そのプラン同士でプラン各政党がどういうふうな競争をしているのか、それを知りたいわけですね。だからそれをやっぱりこう市民側とか有権者側もそういうふうな形をしてほしいって言わなきゃいけないだろうし、でも本来はやっぱりメディアがね、やっぱりそういうふうなプレッシャーをかけなきゃいけないと思うんですね。で、僕は今回各政党全部回ってですね、分かったんですが、新聞で出てきてるとかメディアで報道されてるのとやっぱりちょっと違うんですよ。メディアで見るとなんかこれ全然ダメかなと思ったんですけど、やっぱり意外に考えてたりですね、だからやっぱりですね、まだまだ表に見えてないんですよ、政党なり政治家が今考えてることがね。それは非常に感じましたね。今政治家の意見というふうにおっしゃったんですが、今その政調会長へのインタビューと同時に政治家にアンケートを行っているということで、そうです。実を言うと今アンケートの集計している最中なんですが、やっぱりね、今回のそのマニフェストのあり方を見て考えたのはね、ようやく今課題、つまりどんな政党が政権を取ろうが、日本が直面している課題から逃げられないわけですよ。人口減少で高齢化が激しくなって、それに伴うそれをさせる仕組みが今できてないわけですね。財政も破綻する寸前になってきてると。だからそれに対してプランを競うという点で、政党のマニフェストはそういう形に、ある程度政党によってはなってるところもあるんですが、できてないとすれば、政治家自身はね、本当は何考えてるんだろうということを非常に僕たちは関心を持ってるわけです。で、事前に言論評価が有識者のアンケートをした時もですね、そのアンケート結果を見ておやっと思ったのはですね、日本の目指すべき政治というのは二大政党ではないという声がもう半数超えちゃってるわけですね。それから既成政党に関してあまり信用できないという声も出てきてましたし、じゃあ理想とする政治の枠組みという感じに関してもさっぱり見えないという声が3割ぐらいあるわけですよ。そうなってくると、今の政治、行われている政治っていうのは多分大きな変化のね、プロセスなんじゃないかという感じがすごくするわけですね。ただその中でそのプロセスをどういうふうにしてこう形になっていくかっていうと、やっぱり課題なんですね。課題に対して政治家がどう考えてて、どう競い合ってるかということによって、政治のその姿っていうのが国民に見えてくるわけじゃないですか。ぜひ見てほしいんですね。多分僕の質問そのもの自体もまだまだ甘いと、もっと厳しくやれっていう声もあるかもしれませんけど、ただ政治はですね、どれもやっぱり嫌がらないでですね、それに応えようとしてました。ただそれに対して僕たちはアジェンダに対するちゃんとプランなのかということをどんどん聞いていったわけですよ。どういうプランなんだと、こういう緊張感がね、やっぱり日本の政治の中に必要だと思うので、ちょっと NPO はそこも
やらなきゃいけないなと思ってます。はい、はい、とても楽しみにしています。はい、ぜひ見てください。はい、はい、どうも。どうも。